はいどうも皆さんこんにちは。今回は明王の政変についてお話ししていきます。戦国時代の始まりというと応仁の乱が最も有名ですが、最近では以前お話しした享徳の乱や今回お話しする明王の政変も戦国時代の始まりとしてよく名前が挙がります。現在表示されているのは以前うちのチャンネルで行ったアンケートです。協力してくださった方々はありがとうございました。個人的には意外に割合が少なかったと思う明王の政変ですが、一体どんな事件なんでしょう。それでは詳しく見ていきましょう。近江へと出陣していた足利義久が死んでしまい、幕府は次の将軍を決める必要が出てきました。この時の候補は義久のいとこにあたる2人、足利義樹後の足利義胤と成功後の足利義澄です。このどちらかに将軍を継がせようという話になったのですが、ここで動いたのが日野富子でした。日野富子は義胤を支援しています。というのも義胤の母は日野富子の妹だったので、日野家の血が流れていたからです。しかしこれに反対した人物がいました。幕府内部の有力者である細川正元です。細川正元は反対に足利義澄を支援しています。これには応仁の乱が関わってくるんですが、細川正元の父は細川勝元、応仁の乱では東軍です。対する足利義胤の父は足利義見、応仁の乱では西軍に属していました。つまり父親世代の対立があったので、細川正元からすると義胤が将軍になるのは都合が悪かったのでした。こうして次期将軍をめぐって対立構造が出来上がりますが、結果は日野富子が支援した足利義胤が次の将軍に決定。義政が死んだことにより義胤が将軍となりました。こうして足利義胤が室町幕府第10代将軍となったのですが、それにはおまけもついてきました。義胤の父である足利義見です。自分の息子が将軍となった義見は父親の地位を生かして政治に関与し始めます。そうなると日野富子と足利義見の仲が悪くなり、富子は手のひらを返して細川正元に接触、対立構造が変化しました。そんな時に義胤にとって悪い出来事が起こります。義見が死んでしまうんです。義政が死んだちょうど1年後の出来事でした。さらにその3ヶ月後には義政のもう一人の弟足利正友が死んでしまいます。こうして義政含む3兄弟が死んだことにより歴史は大きく動き始めました。義見が死んだことにより義胤は孤立、後ろ盾をなくして一人ぼっちになってしまいます。こうして足利義澄を擁立する派閥が優勢となっていくのです。こんな状況だったので義胤はなんとか人望を集めようとして合戦に出陣します。義久と同じように六角高頼を攻めるのです。義久の時には将軍家の権威を高めるために殺されそうになるし、義胤の時には人望を集めるために殺されそうになるんですから、六角高頼からしたら大迷惑ですよね。この義胤による六角征伐は結果から言うと成功しました。義胤は三井寺に陣を張り、六角氏の側近を呼び出して殺すことに成功。怒涛の勢いで六角高頼の城観音寺城に攻め寄せて圧勝しています。勝利した義胤は京都へと凱旋し、義胤は調子に乗ってしまいます。こうして調子に乗った義胤はまた合戦を起こしてさらに人望を集めようとします。すでに義胤には次のプランがありました。畠山征伐です。未だに畠山氏は分裂して争っており、応仁の乱で東軍側だった畠山正長が畠山元家を倒してくださいとお願いしていたのです。畠山元家は応仁の乱で西軍側だった畠山義弘の息子です。正長の宿敵の息子ですね。こうして畠山征伐のために義胤は河内の国へと向かいます。足利義胤は幕府の大軍を動かして畠山元家を圧倒していくのでした。しかし義胤に突然の知らせが届きます。京都に残っていた細川正元が足利義澄を新しい将軍として擁立したというのです。さらにその仲間には伊勢貞宗や赤松正則などの有力者、そして日野富子の姿もありました。戦を繰り返す義胤をたくさんの人が見限ったのです。部下によって将軍が排除され、新しい将軍を擁立するというこの事件を明王の政変と言います。これ以降将軍の権威は地に落ちて、有力大名の支援がなければ将軍になれないという悲惨な状況となっていくのでした。
さて、細川正元が足利義澄を擁立したという知らせを聞いた義胤の軍勢は動揺していきます。多くの軍勢が畠山正長を見限って続々と帰郷。細川正元側に寝返りました。それどころか畠山元家側に寝返る人もいて、義胤の元に残ったのは畠山正長の軍勢だけでした。こんな状況で細川正元の軍勢が義胤と正長に4万もの軍勢で攻撃を仕掛けます。対する義胤正長の軍勢はわずか2000。戦いの結果は見えていました。もはやこれまでと悟った畠山正長は自害。義胤は捕まって京都へと連れ戻されていくのでした。こうして捕まった足利義胤は龍安寺に幽閉されました。正元としては島流しにする予定だったそうですが、幽閉中に日野富子から毒殺されかけるなど身の危険を感じた義胤は脱出を決意。京都の遥か北の方、かつての仲間畠山正長の領国である越中へと落ち延びます。ここで仲間を集めていき、自らを将軍から引きずり下ろした細川正元への復讐を計画していくのでした。その後、近江坂本まで進軍し復讐を果たそうとしますが、六角高頼の軍勢の前に敗北。比叡山、伊予の国、果ては周防の国の大内義興のもとに逃れ、再起を図ることになるのです。大内氏は応仁の乱で西軍側だったので、義胤としても頼りにしていたのでしょう。このように将軍職を追われて諸国を転々とした様子から、足利義胤は流れ久保という名前でも知られています。さて、いかがだったでしょうか。冒頭でお話しした戦国時代の始まりとして、この名誉の政変が挙げられているというお話ですが、今回の動画で見てきたように大軍を集めた遠征も行われていました。このことから応仁の乱の後も幕府は軍勢を集めるほどの権威を保っていたが、名誉の政変で幕府の権威が完全に失墜し戦国時代になったのだという考えがあるからです。これ以降も義澄、義胤の後継者たちが争うことになっていきますが、高校の教科書から離れすぎてしまうので、あまり詳しくは扱わない予定です。ということで、次の動画では一度畿内を離れてほったらかしにしていた関東の情勢について見ていきましょう。さて、次の動画では北条早雲についてお話ししていきます。それではまた次の動画で。